手の指が教えてくれる八つのこと。手の指は、日々の生活で大切な役割を果たしてくれていますが、それだけでなく、手の指は私たちが気がつかないうちに健康状態を映し出しているのです。ここ数年の間に実施された様々な研究によると、指は心身の健康状態や個性、さらには行動特性を映し出していることが判明されています。あなたは指が伝えようとしていることに気がついていないかもしれませんね。今日は手の指が教えてくれる八つのことについて見ていきましょう。1. テストステロンの値が高い。男性であろうと女性であろうと、人差し指が極端に短い場合、あなたのテストステロン値は高いことが多いでしょう。男性はほとんどの場合、薬指より人差し指が短いことが多いです。一方女性は、ほとんど同じ長さのことが多いようです。この指の長さの違いは他のホルモンと同様、テストステロンの値に関連しています。テストステロンの値は通常男性の方が多いのですが、テストステロン値が異常に高い人はエストロゲン値が低く、精子数が少ない傾向にあります。2. 変形性膝関節症のリスク。ノティンガム大学、イギリスの研究によると、人差し指が短い人は変形性膝関節症を発症するリスクが高いとされています。これはエストロゲンの不足、運動不足に関連しており、主に女性に影響が見られます。3. 前立腺がん。ウォーウィック大学、イギリスでは、人差し指が薬指よりも長い男性は、将来、前立腺がんになるリスクが高いことが発見されました。4. 胎児時の影響。人差し指が薬指と比べてかなり短いなら、胎児の時に高い値のテストステロンにさらされていたのかもしれません。キングスカレッジ、イギリスの研究では、母親のお腹にいる間にホルモンにさらされることで、後の行動パターンに何らかの影響を及ぼすという結果が出ています。5. 男性器の大きさがわかるかも。ガチョン大学、韓国研究グループの発表によると、薬指より人差し指が短い男性は、ペニスのサイズが大きいとのことです。この研究は麻酔をかけた状態の男性144人を対象に行われました。6. 甲状腺機能低下症。ナトリウムを大量に摂取することは体液貯蓄の原因となり、一時的な指のむくみを引き起こします。体液貯蓄は自然療法を用いて改善することができます。しかし、一定の期間を過ぎても指のむくみが取れない場合や、むくみを何度も繰り返す場合は、甲状腺の機能に何か問題があるのかもしれません。その場合は、新陳代謝を悪くし、体重の増加や体液貯蓄を引き起こすでしょう。7.
スポーツ能力が高い。人差し指よりも薬指の肩が長い女性は、そうでない女性に比べ、よりスポーツ能力に長けているという研究結果があります。全体的に陸上競技に優れていますが、特にランニング、テニス、重量挙げに秀でているようです。8、ビジネスに優れた力がある。薬指の長い人はビジネスの場において、より成功を収める傾向にあるという研究結果が出ています。ケンブリッジ大学、イギリスで行われた調査では、薬指が長い金融投資家は、同僚たちと比べ最高11倍の利益を上げていることが判明されています。これはテストステロンの値に関連しているのかもしれません。